2023年で54歳になるおじさんが読み上げるより、可愛い女の子の音声の方が良いだろうという判断から、読み上げソフトのあすみしおでお送りします。私が30歳の時、1999年、私のホームページの掲示板で、ある大学生がこんな書き込みをしました。数学の授業で1イコール 0.999 だと習って、これが不思議でしょうがないという内容でした。これは1を9で割ったものに9をかけると1になるはずなのに、計算機では1にならずに 0.999 無限個になるのはなぜかということですね。私はたまに天才なので、当時なぜそういう誤謬が生じるのか考えて教えてあげました。端的に言うと、数学には個数と両数が混同されやすい問題があるのではないかということです。1イコール 0.999 のよくある説明として、1割る 9×9 を電卓で計算すると 0.999 有限個止まりである。もしも無限個の桁がある電卓が存在するならば、1割る 9×9 イコール 0.999 無限個を得るだろう。左辺は明らかに1なので、1イコール 0.999 であるというものもあります。それに対する私の答えはこうです。1割る 9×9 イコール 0.999 無限個を得るだろう。10a イコール 9,999 無限。1a イコール 0,999 無限。10a-1a イコール 9a イコール 9,000。それだと 1a イコール1になるので、1a イコール 0,999 無限というのと矛盾するということです。なぜこういう矛盾が起きるかというと、それは小数点以下に限りはないからです。10a というのは a の10倍ですよね。普通限定された数では、0,999 の10倍は 9,99 ですよね。しかし 0,999 無限という9が無限に続くという設定が与えられたため、9,999 は 9,999 無限ということになります。つまり限定された数では、10倍されるたびに小数点以下の数が1つ減るのに、無限という設定が与えられたため、いくら10倍しても小数点以下の数が変わらないんです。ずるいですよね。いくら10倍しても小数点以下の数が変わらないんですから。もし 10a-1a イコール 9,99-0,999 なら、9a イコール 8,991 で 9a、つまり 9×0,999 イコール 8,991 で、おかしなこと、矛盾は少しもありませんね。無限という設定上、小数点以下の数は増え続ける、変化し続けるので、0,9999 無限個をいくら10倍しても 0,9999 かける10イコール 9,999 9,999 かける10イコール 99,99 99,99 かける10イコール 999,9 のようにはならず、以下のようにイコールの右の数の小数点以下の数は増え続けることにより変わらないということです。0,9999 無限個かける10イコール 9,9999 無限個 9,9999 無限個かける10イコール 99,999 無限個 99,999 無限個かける10イコール 999,999 無限個。その後日、10割る3イコール 3,333 なのに 3,333 かける3イコール 9,999 となるのはなぜかも考えてみました。10を3で割ると答えは3で余りが1です。答えの3に3をかけると9になり、余りの1を足すと10になります。10を3で割ると答えは3で余りが1です。さらに余りの1も3で割ると
答えは0,3で、余りは0,1です。答えの3,3に3をかけると 9,9 になり、余りの0,1を足すと10になります。10を3で割ると、答えは3で余りが1です。さらに余りの1も3で割ると、答えは0,3で、余りは0,1です。さらに余りの0,1も3で割ると、答えは0,03で、余りは0,01です。答えの3,33に3をかけると 9,99 になり、余りの0,01を足すと10になります。つまり10を3で割ると 3,333。無限というのは、言い換えれば 3,333 と余りが 0,001 ということです。それを3倍すれば 9,999 プラス 0,001 となり、矛盾はありませんよね。これは 3,333 の点々点の部分が余りを割った部分だということを忘れていることから来る錯覚に過ぎないということです。数学における個数と量数の混同について、古代ギリシアの哲学者エレアのゼノンの提供したアキレスとカメとは以下のものです。俊足のアキレスと足の遅いカメが徒競走をしました。カメはアキレスよりも少し前の地点からスタートしますが、アキレスがカメのいた地点に到達した時には、カメはそこよりも少しだけ進んでいるはずです。さらに、アキレスがカメのいた地点に到達した時には、カメはそこよりも少しだけ進んでいるはずです。これを繰り返していくと、アキレスは永遠にカメに追いつけないはずなのに、アキレスはなぜカメに追いつくことができるのか、というものです。ゼノンさんは、空間を細分化して、個数を無限に増やすことはできても、実際の距離、無限全体の大きさは変わらないということを忘れていたのではないでしょうか。つまり、カメのスタート地点がアキレスよりも10の距離を先行していたとして、アキレスが1秒間に1単位ずつ進み、カメが1秒間に 0,1 単位ずつ進めるとすれば、アキレスが10単位を進んでカメのいた位置にたどり着いた時には、カメはアキレスよりも1、0,1×10 単位だけ前方にいるわけです。普通に考えれば、スタート地点からアキレスが20単位を進んだ時には、カメはアキレスの後方8単位にいるはずです。では、なぜこれがパラドックスだと考えられたのか。それは、アキレスが先行するカメの位置にたどり着くたびに、その時点でのカメとアキレスとの距離をまた10等分して、アキレスは1秒間に1単位ずつ進むことができ、カメは1秒間に 0,1 単位ずつ進めると考えたからではないでしょうか。例えに用いた単位や距離は分かりやすいように適当です。これではいつまでたっても、アキレスはカメに追いつくことはできませんよね。距離はいくらでも分割が可能ですが、その分割個数と実際の距離を混同したのがゼノンさんの失敗だと思います。要は、このパラドックスは分割個数と量数とを混同することから生まれるということです。アキレスが10歩進む間にカメも10歩進めたとしても、アキレスの一歩はカメの一歩よりも大きいんです。100個に分割した1つのリンゴは10個に分割した1つのスイカよりも数が多いと言っているのと変わりありません。リンゴとスイカをそれぞれ無限個に分割すれば、分割個数は共に同じですが、全体の量数は違います。2分の1のリンゴと2分の1のスイカとでは個数は同じですが、1個の量は常にスイカがリンゴより大きいです。リンゴとスイカを無限に小さくすれば、それぞれの無限小の大きさ、量数は同じではないのかという錯覚がゼノンのパラドックスの正体です。しかし、リンゴの量数、大きさをスイカの10分の1とするなら、無限小に分割され続けるリンゴの一辺の量数と比べるべきなのは、常にそのリンゴの一辺の10倍の量数なんです。この量数の比は無限に変わりません。
無限小とは固定された最終の数ではなく、どこまで分割してもそれよりさらに分割できるという状態に過ぎません。リンゴ1回目2分の1、2回目4分の1、3回目8分の1、無限。スイカ1回目2分の1、2回目4分の1、3回目8分の1、無限。リンゴとスイカの無限小の量数は同じと考える錯覚は、永遠に分割され続ける任意の一点において4分の1のリンゴと16分の1のスイカを比較するようなものです。しかし、無限小とは永遠に分割され続ける過程に過ぎません。ならば、スイカ全体の体積がリンゴ全体の体積の10倍であった場合、比較すべきは常にその時の分割回数を同じにした時のそれぞれの体積ということになります。無限小とは分割され続ける状態であり、無限小を固定された終着点と想定した時点で、それはもう無限小ではなく有限ということになるのですから。例えば、一つのリンゴと一つの地球を考えれば、そこには二つの無限分割個数が作りうるということです。リンゴを無限に分割すれば、その個数は無限ですが、無限の全体はリンゴの大きさを超えるものではありません。地球を無限に分割すれば、その個数は無限ですが、無限の全体は地球の大きさを超えるものではありません。